さんおはようございます。今日は魔女工場の9点ライブがあるので、ライブがある日の1日を今日はお見せしていきたいと思います。今からいつも行っているザ・クラス・モナクっていうメイクサロンに行くので、ちょっとスキンケアだけしてます。魔女工場の美白のトナーを使ってます。朝は必ずプロテインを飲むので、ちょっとプロテインだけ飲んでいきたいと思います。今からヘアメイクして、そこからまあ帰ってきてお昼ご飯食べて、いろいろ準備というか、あのライブの前の予習をして、ライブリハしてライブっていう感じですね。ライブ自体は8時からの1時間だけなんですけど、なんか私にとってはすごい朝から大イベントというか、すごいいつもバタバタした1日になります。では拭き取ってセラムまで塗っていきたいと思います。ではちょっとしっかり保湿してくれる、これを魔女工場のアイテムを塗ってダッシュでサロンに行きたいと思います。ちょっとまだ私の頭起きてないです。ここ2日間ぐらいすっごい眠くて、なんかまだ頭は眠ってます。こんな感じで基礎スキンケアだけしたら今から行ってきたいと思います。What's the worst case scenario? Plan out in your head how it's all gonna go. So you think you got it covered, but there's always something new that you discover you've not thought about. You can never figure out every possible outcome, and you're so scared you'll get it wrong. Have a good time, but I worry after. Petrified, what they think I'm awkward when your brain's wired for disaster. Even good things leave a bitter taste. Try to calm down, thoughts spinning faster. Terrified, hide it with laughter when your brain's wired for disaster. Even good things leave a bitter taste. Even good things leave a bitter taste. Yeah. Even good things leave a bitter taste. Yeah. Even good things leave a bitter taste. Yeah. Even good things leave a bitter taste. Something unexpected happens. You can't let it go. Caught up in your own distractions. You already know that you're gonna think about this for a while. Why you try not to lose your mind? Not to believe the lies that you tell yourself. That you tell yourself. Have a good time, but I worry after. Petrified when they think of my. はい、という感じで。こんな感じで今日もザ・クラス・モナクで副院長先生にメイクしていただきました。今日の魔女工場の衣装はこんな感じで、ちょっとラブリーなピンクな感じの衣装で、ワンニャンエディションということでね、ちょっとこんな感じで可愛らしい感じだったので、先生にもちょっとラブリーな感じにメイクもヘアもセットしていただきました。本当に副院長先生にお任せすればもう完璧です。ちゃんとその人に合ったメイクをこんな感じでしてくださいます。今日もまつげもすっごい綺麗なんです。めっちゃ可愛いですよね。もうメイク受けながら私も可愛いってずっと言ってました。で、副院長先生も YouTube してあるんですけど、先生の YouTube とそして私の YouTube で近々コラボ予定です。なので先生のメイクの徹底解説が皆さんにできると思うので、ぜひぜひそちらの方も楽しみにしていてください。ちょっといろいろ本番前に予習というか全部確認しないといけないので、今からもうスタジオの会社の近くに行ってカフェでちょっといろいろまとめようかなと思います。で、まあ、もうカフェでご飯も食べちゃおうかなと思います。では皆さん、ライブ現場まで一緒に行きましょう。
かわいい。じゃあ行きまーす。CJ に着きました。今日は頑張ります。頑張りましょう。プライベートでも一緒だからね。それね。最高です。これからです。イエーイ。にゃんせよー、にゃんせよー、リハーサル終わりました。めっちゃ美味しい。いや、普通にバンバン食べちゃった。うん、めっちゃもぐもぐ。これはツナとキムチとチーズとスパン。うんうんうん。みずきちゃんの声で説明分かったね、今。いいなぁ。いや、こっちゃんの手と、みっちゃんの手です。みんなここいます。めちゃめちゃ可愛い。カメラ同士。ほんとそうです。触ってほしいぐらい、すごいサラッとしてません。いい
でも本当に夏には使いやすいアイテムで、2週間でトーンアップ、うん、そしてシミとかくすみのケアをしてくれるんですよ。もらいたいので、そうですね、テクスチャーを見せしていきたいんですけど、なんか美術の鑑定、ちょっと美術の先生みたいな感じですけど、テクスチャーはすごい軽くてベタつかなくてジェルみたいな感じで薄く伸びるんですよ。そうなんです。なのですごい夏のクリームとしても塗りたいですし。お疲れ様です。暑いです。無事終わりました。終わりました。超楽しかった。めっちゃ楽しかった。本当にあっという間の1時間。みーちゃん、みーちゃん、こちゃん、いちゃん疲れておりますよ、ね、絶対に。最後面白かったです。めっちゃ面白かったです。ありがとうございます。終わりました。